本当だ。おーっと光ってる。なんて綺麗なんでしょう。ねえ、本当にお花畑に行くのか、ついてってみましょうよ。ねえ、もう帰ろうよ。お母さんに叱られるよ。あのお花畑のニレの木には昔から怖い悪魔が住み着いているから、満月の晩には絶対に近づいちゃダメだよっておばあちゃんも言ってたじゃないか。それにあんまり長い間光る蝶々を見ていると、その人もいつの間にか同じ蝶になってしまうんだよって。あら、悪魔なんているもんかって言ったのお兄ちゃんよ。それに私、あんなに綺麗な蝶々になら一度